にちは。今日はホームパーティーという単語は英語にない話です。英語だったらパーティーという単語はもちろんあって、パーティーの基本的な意味は若者、30人の若者、50人の若者が人の個人の家に集まってて、ビールを飲みすぎて机の上に踊るみたいな言葉、パーティーのイメージですよ、英語の中に。で、初めて僕日本に行った時に、僕は東京の家族と一緒にホームステイをしてて、で、その時の僕のホームステイのお母さんはちょっと年上の人で、70歳を超えてましたね。そしてその人は仕事のため毎日着物を着る人だった。で、その結構厳しいお母さんはある日僕に言いました。で、明日パーティーやるんだけどジェイクは来ないって聞かれて、君はパーティーに行くわけと不思議に思いながら、いいよ行きたいと言ってました。で、次の日集合の時間にジーパンツに入って、ギターを持ってて、6本のビールを持ってて、お母さんのところに行きました。よし、パーティーに行くぞって。で、それでお母さんは、何の話してるんだジェイク、スーツに着替えてこいと言われて、スーツと思ってて、着替えて戻って、お母さんと一緒にパーティーに行きました。で、パーティー、その日のパーティーというのはホテルのロビーで40人50人ぐらいのおじさんたちと一緒に高いワインをハハハハって飲みながら交際する話だった。で、英語だったらそのようなパーティーは大体仕事という言い方になると思いますよ。それはワークと言われると思います。で、西洋の場合はまあいろいろなことは人によるんですけど、多分20代になっている人はよくそういうパーティーに行って、30代とか40代に入るとそういうパーティーやクラブとかはだんだん行けなくなってきて、大人8人とか10人と集まってて、で、一緒に夕飯をすることはよくあるんですけど、そういうやつは英語だったらディナーパーティーということになるんですよ。で、日本の文化ならパーティーはそういうなんか外でホテルのロビーでやる意味になることは多いので、日本語ならホームパーティーという単語が必要だった。でも、それはもともと英語にないなんです。英語の中にはホームパーティーという言い方は筋ないと思います。はい、以上です。バイバイ。